皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。今日はお母さんの算数教室、計算の順序について説明していきます。計算の順序の中でも掛け算と割り算は足し算と引き算より先に計算すると、このことについて考えてみましょう。実はこれって誰かが決めたルールで、みんな全員が納得できる 100% 納得できる理由はちょっと見当たらないんですね。でもルールがないと人によって計算の答え変わってきちゃいますよね。で、1番は、このルール通りに計算してみましょう。2たす3かける4、掛け算先ですから2たす3、4、12、こうなって2たす12は14ですから答え14ですね。では今度は僕は左から計算したいんだとしたらどうでしょう。まず2たす3をやって5でかける4と5、4、20とこうなります。1番と2番同じ式なので、同じ式なのに答えがね違っちゃうんですよね。もちろんこれはテストでバツになっちゃいますけどね。ですからルールを作らないと答えが一つに決まらないってね、そういうことでまずルールが必要だということが分かりますよね。でもそれだけじゃありませんね。じゃあさらに考えてみましょう。なぜ、ここでは掛け算だけで例を取りますけど、なぜ掛け算が先に計算するのか。500円玉が3枚、100円玉が2枚あります、全部でいくらありますかと、このような問題があったとき、まず500円玉でいくらか計算しましょう。500円玉3枚ですから500×3、1500円ですよね。で、100円玉2枚ですから100、これが2枚ですから ×2 で200と、こうなります。で、全部でいくらだからこれを合わせますよね。1500+200=1700 となるので、答えは1700円、こう計算できますよね。これを一つの式で表してみましょう。そうすると 500×3+100×2 とこうなります。この 500×3 というのは500円玉が3枚でいくらになるかという一つの意味を持っていますよね。一つの意味を持つグループを作った。 100×2 というのは100円玉が2枚でいくらになるかというグループを作ると。ただ500円玉のグループがいくら、100円玉のグループがいくらとなるので、これグループで計算しないといけないということが分かってきますよね。と、500円玉3枚で1500円と、100円玉2枚で200円と、で、答えは1700円と。つまり掛け算というのは一つのグループを作ってグループごとを足し算しましょうという式で表している。ね、この場合そうなりますよね。グループを作るので先に計算すると、グループを作るので足し算より先に計算する、引き算より先に計算するという意味を持つことが分かります。ね、グループを作るんだったら括弧でくくればいいんですよね。つまり500円のグループ足す100円のグループと、もちろんこれでもいいんですけれど、このルールがあるのでわざわざ括弧を書く必要がない。ここではね、たった2つですからいいんですけど、もし掛け算が5つ6つとか等もあったら括弧も等書かなくちゃいけませんよね。でもルールのおかげでこれ書かなくてもいいということになります。ね、便利ですよね。
このように掛け算はそれぞれ式で一つのグループとして意味を持つので、足し算引き算より先に計算しなければいけないと、このようなことも分かってきます。もしお母さんにね、なぜ掛け算割り算は足し算引き算より先に計算するのと言われたら、まあ誰かが決めたルールなんだけど、こういう意味があるよみたいなことをお子さんに話してみてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。